列車が山に吸い込まれていく姿もとっても印象的だったんです。皆様こんにちは。地理学出身、そして街の息遣いをジオラマで表現するアトリエモリジです。今回はですね、東京ジオラマ店で取材させていただいた、ご存知の方も多いと思うんですけど、凄腕集団てっちゃんクラブさんが制作された指添駅のジオラマをご紹介します。僕、山が身近な環境で暮らしてるんでわかるんですけど、この作品で表現された山岳の空気感、自然と人工物が見事に調和していて、僕もいつかこんな作品が作れるようになりたい。いつになるかわかんないですけどね、そう強く感じた本当に素晴らしい作品でした。そして今回は指添駅を極めたジオラマだけじゃなくって、普段はなかなか見ることができない自動運転システムの裏側まで特別に取材させていただいたんです。てっちゃんクラブさんの YouTube チャンネルなど各種リンクは概要欄に掲載してますのでご参照ください。最後までお楽しみいただけましたら嬉しいです。メンバーシップを始めました。詳細は概要欄をご参照ください。まずは全体感をご覧いただきます。今回展示されていたのは、左から群馬県利根郡みなかみ町 JR 上越線の上木駅付近にある狭山県道踏切、中央には指添駅、そして右側には現在制作中の指曽第一橋梁、この3つのモジュールでした。会場で最初に作品を目にした瞬間にまず感じたのが圧倒的な大自然の迫力。そしてね、僕ね、真っ先に目を奪われたのがこの砂防園庭だったんです。いや、さすがはてっちゃんクラブさん、思わずそう感じちゃうぐらいに山岳地帯ならではの風景が見事に再現されてたんです。そこから少し目線を移すと、今度は趣のある指添駅の旧駅舎が目に入ってきて、自然とその世界に引き込まれていきました。てっちゃんクラブさんはこの指添駅だけじゃなくって、上越線みなかみ地区周辺をテーマに数々の作品を手掛けられています。一つ一つの作品が独立しながらも、こうやって並ぶことで上越線の山岳区間ならではの世界観が広がっています。そんなスケールの大きさもこの作品の魅力だと感じました。それではまずこの世界観の中心になる指添駅からご紹介してまいります。それではまずこの作品の中心となる指添駅をご紹介します。指添駅は群馬県利根郡みなかみ町にある JR 上越線の駅で、複線区間ではあるんですけど、上り線と下り線が離れてて、上り線はですね、こんな感じで山を大きく回りながら高度を稼ぐループ線が見える位置にホームがあって、ループ線を走る電車からホームを見下ろすことができるらしいんです。下り線は新清水トンネルの中にあるっていう、めっちゃ印象的な駅なんです。今回の動画化にあたって改めて調べてみたんですけど、指添駅って2009年に駅舎が建て替えられたらしくって、今ではトイレがあるだけの簡易的な駅舎になったそうです。めっちゃびっくりしました。この作品で再現されているのは山小屋風の旧駅舎になります。スクラッチで制作された駅舎は細部まで丁寧に仕上げられていて、思わず見入ってしまうほどの完成度でした。細部までご覧になりたい方はてっちゃんクラブさんの SNS もぜひご覧ください。それでは少しの間、指添駅の風景をお楽しみいただきます。駅前に目を向けると、スクラッチで再現された郵便局や公衆電話ボックスが再現されていました。さらに駅前広場にはこちらの JR の車用車や利用者の車が自然に配置されてて、実際に人々の暮らしが息づいているかのようなリアルな駅前風景が広がってたんです。人形を多く配置しなくても、車の配置だけで人々の息遣いを感じさせる。これね、作り手としてめっちゃ勉強になりました。駅舎からホームへ続くこちらの通路、床下の柱まで作り込まれたホーム、本物と同じデザインで再現された河川柱。伺ったところ、金属素材を使った自作なんだそうです。その技術力には驚くばかりでした。さらにとっても丁寧に作り方までご教授いただいたんですけど、今の僕の技術力ではまだまだ難しそうでした。そして駅前の国道に目を向けると、思わずにやりとしてしまうポイントがあったんです。この2種類の指曽温泉の看板です。
そしてホームの背後には一本一本表情が異なる木々が連なる山並み、人工物だけじゃなくって周囲の自然に至るまで丁寧に表現されていることで、山岳駅ならではの空気感が見事に再現されていました。しかしですね、てっちゃんクラブさんのこだわりは駅舎やホームだけじゃなかったんです。実はてっちゃんクラブさんからここをぜひ見てって教えていただいたのがこの新清水トンネルなんです。いやこれね、一見すると山岳地帯でよく見られる何気ないトンネルの風景なんですけど、ここに列車が入る姿、ぜひご注目いただきたいんです。最後尾の展望室の窓ガラスにトンネル内の照明がふわっと映り込んでるんです。お気づきになられましたか？もう一度ご覧いただきますね。僕ね、最初にお話を伺った時、駅舎やホームもすごいのにそこなんだって思ったんですよ。ここです。ここ最後尾の展望室の窓ガラスにこうやってトンネル内の照明が映り込んでるんです。ちょっと話戻っちゃうんですけど、トンネルの壁面にも列車の照明によるシルエットが浮かび上がってるってことに編集してて気づいて、もうね、ほんの一瞬しか見えないこういう光の表情まで再現されてる、こういう細部へのこだわりこそてっちゃんクラブさんの作品作りを象徴してんだなって感じました。さらに俯瞰で見てみると、列車が山に吸い込まれていく姿もとっても印象的だったんです。こうした一瞬の情景までも大切にされていることが作品全体のリアリティにつながっている、そう思いました。実は僕が会場で真っ先に目を奪われたのが駅の脇を流れるこの沢だったんです。一見すると山岳地帯でよく見かける沢なんですけど、よーく見るとですね、驚くほど丁寧に再現されていて、誰しも目引くのがこの3段に連なっている砂防堰堤。これね、16式コンクリート砂防堰堤っていうそうです。この堰堤よく見るとですね、一つ一つ表情が違うんですよ。それぞれ個性がありました。そしてこの沢では堰堤と堰堤の間の箇所、山との取り付き、周囲との馴染み方までめっちゃ自然に表現されてるんです。これって山岳地帯をよく観察されてないとここまで再現できないと思うんです。沢はここから下っていくと下り線の線路をくぐってすぐに上り線とホームをくぐります。そしてその脇を走る国道の下では暗渠になってたんです。堰堤の間では目立った水の流れは見えませんでした。一方でこの暗渠からは程よい水量で水が流れ出てきています。その様子を見てるともうね、この沢全体の水の流れが自然と頭の中でつながってくるんですよね。暗渠を出た水流は最後に岩肌を伝って指曽川へと流れ落ちていました。砂防堰堤だけじゃなくって沢全体を一つの地形として再現している。だからこそこうした言葉にできない空気感が伝わってくるんだなって思いました。ここまで作品をご紹介してまいりました。でもね、実はもう一つ大きな見どころがあって、自動運転システムが導入されてるんです。それではまず列車が発着する様子をご覧ください。ご覧いただいた列車の動き、すべて自動で制御されているんです。駅では自動で停車して、そして自動で発車する。さらにこれね、車種ごとに異なる運転プログラムまで組み込めるそうなんですよ。そして今回は普段はなかなか見ることができないバックヤードまで特別に見させていただいたんです。こちらがその制御装置の一つです。複数の回路基板によってこの運転システムが支えられているみたいです。ものすごく詳しくご説明いただいたんですけど、正直なところ僕には難しすぎちゃって頭の中がいっぱいになっちゃいました。それでも一つだけ確かに分かったことがあって、この作品は指宿駅周辺の風景だけじゃなくって列車が発着する時間の流れまで再現されているっていうことなんです。見える景色だけじゃなくって見えない技術まで作り込む、その積み重ねがてっちゃんクラブさんの作品の奥行きの深さだと感じました。実は
この作品にはもう一つすっごい見どころがあるんです。それがこの夜景なんですけど、もうねご覧の通り本当にかっこよくって、常に多くの方がご覧になってて、いや実はしっかり取材できなかったんです。ぜひ皆様もイベント会場でこの作品見かけたら、実際の美しさをご覧になってみてください。凄腕モデラーの愛希さんとの合作を動画化しました。詳しくは概要欄をご参照ください。ここまでてっちゃんクラブさんが制作された指添駅ジオラマをご紹介してまいりました。いかがでしたでしょうか。ちょっと長くなっちゃったんで、狭山県道踏切と指曽第一橋梁に関しましては後日別動画でご紹介しようと思ってます。山岳駅ならではの風景、細部まで作り込まれた駅舎やホーム、そしてほんの一瞬しか見ることができない光の表情とか、沢の地形のつながりまで表現された情景、さらに見えないところでは自動運転システムが作品全体を支えていました。一つ一つの表現に込められた丁寧な観察力と技術力、その積み重ねが言葉では表しきれない山岳地帯ならではの空気感と時間を生み出してるんだなって感じました。てっちゃんクラブさん、この度は貴重なお話と特別な取材の機会をくださいまして誠にありがとうございました。僕もですね、いつの日かこの空気感まで表現できる作品が作れるようにって、もうねまだまだ道のりめっちゃ長そうなんですけど、これからも挑戦していきたいと思っています。てっちゃんクラブさんの YouTube チャンネル、 SNS は概要欄に掲載しました。ぜひぜひご覧ください。てっちゃんクラブさんは2026年の8月21日から23日に開催される JAM 国際鉄道模型コンベンションに作品を出展されます。どの作品が展示されるのかも含めて、ぜひ会場に足を運ばれてみてください。ちなみになんですけど、今回ご紹介した指曽駅前を通る国道291号線、この先の土合駅付近から登山道国道になってですね、さらにその先地図上で点線に表記される区間になるんです。登山道国道、そして点線国道、もうね地理好きとしてはそんなところも楽しかったんです。最後に一つだけお知らせです。僕たちアトリエトレインではメンバーシップを始めています。メンバーシップの内容やチャンネルコンセプトについて1本の動画にまとめました。走行動画としてもお楽しみいただけますので、よろしければ概要欄からご覧ください。先日メンバー動画で 600mm×900mm の板に複線エンドレスレイアウトを制作する設計の考え方とか制作過程、そして完成品の詳細をご紹介しております。よろしければそちらもぜひお楽しみください。今回も最後までご覧くださいまして誠にありがとうございました。また次回皆様とお会いできることを楽しみにしております。ありがとうございました。さようなら。ジオラマ制作担当のアトリエモレジが皆様のオーダーメイドの作品を心を込めて丁寧に制作します。お問い合わせは概要欄のリンク先にあるオーダーメイドお問い合わせフォームからご質問ください。